これより先に何があろうと尽くし続け、彼の力になり続ける。幸せだった。あなたのそばにいられるだけで幸せでした、ギュランドロス様。おいおい、やめろっての。こっぱずかしくなるだろう。え？目覚めたか、眠り姫さんよ。ギュラン・ドロス様。最後は自分の女を守って死んだと、死後の世界で親父や腹からたちに自慢したいと思ってな。バカな。生きていれば新たな運命をつかみ取れたかもしれない。あなたならギュランドロス様ならできたはず。世界という舞台に羽ばたきたいと、そう言っていたのは嘘ですか？そう言うと思ったがな、俺は満足してるんだ。バイスハイトと天賦の才を競い合い、幸運を手繰り寄せる力の強弱を完璧に確かめることができた。だから最後の時になったら、ルイーネ、何としてでもお前を生かす、そう決めていた。あなたと悪いな、俺はこういうやつなんだよ。正真正銘のバカ王だ。俺は思うがままに自分の人生を楽しんだぞ、ルイーネ。だから見つかればいいな、お前の新しい道がよ。なれない。なれません。あなたのようには。こんな状況で、死が間近に見えている状況で、自分よりも他人のことを考えるなんて、ずるい、卑怯です、ゲラントロス様。そろそろ死ぬわ。バカ王です。あなた、正真正銘の